麺だけこの塩だれにちょっと絡めます。卵のをここに入れていきます。はい、あーうまそうだ。はい、終わりました。ゆうです。はい、ということですね、私もまだまだいきます。なぜかというと3本目なのね、まだね。今回はですね、竹くずの作る最高に美味しい札幌一番の食べ方でございます。塩ラーメンのウェブでね、レンジバージョンは作ったんですけど、鍋バージョン作ってなかったんで、鍋で作るやり方っていうのも私ご紹介してさせていただいた、いただけた方で、僕が提唱するのは汁なしの札幌一番、本当に美味しい。なので今回は汁なしの札幌一番、ご飯も合うんだけど酒に合うんだわ。なのでこれを一回やっていきたいと思います。リュウジのバズレシピ、まず札幌市は塩ラーメンが一袋でございます。はい、そしてキャベツ、キャベツじゃねえや、レタスです。 80g です。はい、豚バラでございます。60でした。トメイゴ1個です。ニンニクが1個、まあそんなもんですね。あと調味料は材料欄に書いてありますので、材料を見てください。はい、それではね、やっていきたいと思います。まずですね、札幌市はの袋開けます。お酒飲むのくだりはもういいよね、出来上がってるから。もうこのね、札幌一番のね、付属のスープを使っていきます。まずこの付属のスープ、ここに小さじ2杯です。小さじ2杯、はい、これでございます。で、余った塩ラーメンのスープは、ね、こっちに入れてください。ちょっとスープ作っていきますね。瓶を小さじ2です。これちょっと甘みとコクつけていきますね。酒を小さじ2杯、うぃー、慣れたもんですわ。まあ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 、でかいからさ、2かけ分だよね。ちょっと半分にしようよ。これ半分にしようって言ってなんで3等分なのこれ。で、これはじゃあスライスにしていきましょう。ごま油だからね、ちょっと塩だれを作るイメージですね。まあこれがうまい。もうね、皆さん札幌一番し、ね、汁なしで食ったことないじゃん。汁なしめっちゃうまいんでね。これで1分10秒チンしておく。完璧です。お湯を沸かします。はい、そして1分半して、できたタレがこれでございます。このタレ最高に美味しいです。スライスしたニンニクも熱されてますし、いい感じにこのお酒が煮詰めてあって、アルコールが飛んでます。で、ここに、豚バラを入れていきます。豚バラもね、もう面倒さいんでちょっとちぎっちゃいましょう。はい、ちぎっていきましょう。はい、ちぎったらもうすぐ火止めますんで、札幌一番塩ラーメンの麺です。はい、これ入れましょう。レタスです。もうね、さっと湯がくぐらいでいいんでね、この状態で煮てっていけば大丈夫です。あんまりね、あのレタスに火を通してももにょもにょになっちゃうんで、油そばなんでちょっとね早めに揚げるのがコツです。最初にちょっと麺をゆだってちょっとゆだってきたかなっていうところにレタスを入れると食感が良くなりますんで、札幌一番の麺はね、結構ね早めにあのほぐれますんで、まず卵白だけこのさっきの残したスープのところ入れるね。こうすることによって卵白スープを練成します。この茹だったお湯、これから捨てるんですけども、こいつをね入れていく。はい、こんな感じ。もうちょいレンチンした方が美味しいので、これからちょっとレンチンしていきます。はい、10秒ぐらいかな。そうするとね、卵白が固まってね、かなり具になってくるんですよ。そしたら麺もいい感じに茹だりましたんで、この状態でザルにあげていきます。じゃあね、茹だりましたんでこんな感じになりました。はい、こんな感じでね。で、水気よく切ってあります。この茹で汁大さじ1、ここに大さじ1入れます。で、よく混ぜとく。これがめちゃめちゃ美味しい混ぜそばのタレになります。そしたらまず麺を入れます。麺だけとりあえず全部入れましょうか。ちょっとね、今回はね固めに茹で上げました。麺だけこの塩だれにちょっと絡めます。そしたら具を入れていきます。ここ濃いめのねタレにね、豚とこのレタスがね非常に合いますから、このね今からが美味しいシャキシャキレタスとこの豚が合わさると、まあうまいのよ。この付属のごまをもうパラパラっといきます。お、これだけでかなりうまそうに見えるね。ブラックペーパーでございます。はい、黒胡椒ね非常にあの合いますんで、塩味のタレに卵のをここに入れていきます。はい、あーうまそうだ。レモンはね、別に、レモン汁かけていただいてもいいですし、こうやってこう
こう、ね、添えていただいてもいいです。はい、レモンコンクとかでもいいです。ちょっとね赤が映えるんでね。ほらどうですかこれ。そしてさっきチンしていた浮雲スープでございます。卵白が具になってますよね。はい、札幌一番塩味で作る豚塩レモン油そば完成です。はい、それではですね、できましたので、食べていきたいと思います。いただきます。ハイボールでもいいですか、皆さん。どうも、ハイボーラーリュウジです。アルチューマシーン、ビュー。もう、すべての準備を整えましたので、いただきます。プツッと卵黄をこう、絡ませて、どうですか、これうまっ。この塩タレ最高っすよ。塩タレがめっちゃうまいじゃないですか。スープが凝縮したスープをニンニクと絡ませて食べるっていうのめちゃめちゃうまいんですよね。浮雲スープ、卵白も無駄にしないです。めちゃめちゃ美味しい。ハイボールとの相性も最高。レモン汁ギャッと絞りましょう。そして混ぜて、うん、これはガチでうまい。ニンニクとみりんと酒のうまみを加えた塩だれの味、これ半端ないですよ。札幌一番作るとスープもついてきちゃう。卵白でレンチンでできるスープがこんなうまいのか。札幌一番の新しい食べ方としてマジで流行らせたい。そこまで僕は思ってます。めちゃめちゃ美味しいで、皆さんぜひ試してください。ここにキャベツ、キャベツもね、キャベツじゃねえや、レタスです。はい、なんでキャベツ、キャベツとレタスが似てるからおかしいんじゃねえの。